はい、こんにちは、さとみです。前回開封動画アップしたんですけど、その続きというところで途中経過の動画を上げたいと思います。前回もね、写真はこちらの写真は見せているので、なんとなく、自分の息子みたいな感じではあるんですけど、今ここまで出来上がりました。まだちょっとね、顔の部分とか、手の部分まだ塗り切れていないところなんですけど、もともとオーダーした写真には文字入れてなかったんですけど、やっぱり記念なので、出産ってこう一生のうちで何回もできるものではないので、記念として数字、誕生日と、何センチで何グラムで生まれたか、あと名前を後から自分で入れました。後からっていうよりかは、先にこの文字を入れてから、ここにあるビーズの番号を周りに埋めていくっていう感じで、制作していきました。あとは上半分ですね、帽子の部分、あとはこっちのお目目があると思うので、お目目を作って出来上がりっていう感じになります。で、今回オーダーしたのはダイヤモンドアートアンさんなんですけれども、今まで 2,3 回違う作品を作らせていただいたんですけど、ビーズの大きさも平均的にちっちゃいものがあったりすることはなくて、安定したビーズの大きさでした。ちょっとわかんないんですけど、私が回数を重ねて、作品を作ったからなのか、ビーズが安定した大きさだからなのかちょっとわからないんですけど、しっくりくるような感じで制作ができたかなと思います。で、今回は私にはもう3色ぐらいしか見えていない感じの写真ではあるんですけど、42色っていう感じで、結構いろいろな色をもうすでにここの部分だけでも貼らさせていただいたかなと思います。あとちょっとたまに不安だったのは、ここら辺にあるピンクが本当にこれで合っているのかが若干不安にはなったんですけど、ちょっと最後まで置いといたんです。なんですけど、ここの肌色感とかピンクのビーズが増えてきたっていうこともあって、最後はめてみたら、これだったら大丈夫な色だなと思ったので、不安は払拭されました。あと半分と、あとちょっとですね、進めていきたいと思います。前回の収録に引き続き、今回は完成まで持っていきたいと思います。で、前回は半分以上は出来上がってなかったんですけど、あれから頑張って、ペインティングしていって、今この状態になっています。あと 2種類のビーズをつけていけば完成となっています。最初作っていった時は、やっぱり近くで見ながらペインティングしていくので、本当に自分の産んだ息子の顔になるのかちょっと不安ではあったんですけど、今ここまで出来上がって、ちょっと遠目で見ると、無事に出来上がってきたなっていう感じがします。今おでこあたりがまだ出来上がっていないので、こちらを、ペインティングしていって完成させたいと思います。やってる途中に、あれ、もう一個マークがあるぞっていうところに気づいたので、全部で3種類まだ、貼り付けられてなかったっていうことですね。なので、途中で見つけた N というビーズを最後くっつけていくわけなんですけど、まずは今手元にある R のビーズをつけていきたいと思います。はい、R のビーズは全部はめました。続いてはこの残っている3つの N のビーズを
貼り付けて完成となります。はい、それでは最後3つビーズを貼り付けていきたいと思います。ラスト、出来上がり。はい、それではこちらが完成したダイヤモンドアートになります。9月の24日から、スタートして本日10月3日ということで1週間ちょっとというところで制作しました。はい、それでは最後にローラーをかけて仕上げていきたいと思います。自分の息子をちょっとローラーでゴリゴリグリグリしていくのはちょっとあれなんですけど、やっていきたいと思います。ついでではあるので、のりもつけていきたいと思います。私が使っているのりがこちらのジグソーパズル専用ののりになるんですけど、パズルメイト150というのを使っています。こののりをつけることでビーズの光沢感というのがなくなるということはなくて、ちゃんと光も反射します。Amazon で購入できて1個246円で、最初注文個数が3個でした。それでも700円くらいなので、かなりお得かなと思います。それではまだこちらに余りがあるので、こちらをつけていきたいと思います。パズルメイトは全部ヘラがついているので、乗せたのりをヘラで伸ばしていきます。やっぱり粘着シートが劣化していった時にビーズがポロポロ取れちゃうんじゃないかなっていう不安が払拭できなかったので、糊をつければ大丈夫かなと思って糊をつけて固定させています。友達にプレゼントしてポロポロ落ちてきても迷惑になっちゃうかなと思うので、糊で固定させていきます。どの糊でもいいとは思うんですけど、自分が好みの糊があると思うので、それを模索していくのも楽しみの一つかなと思います。はい、というような感じで乗せては伸ばしを繰り返します。ヘラで糊を伸ばす作業をやりすぎると気泡が中に入ってしまうことがあるので、あんまりやらないように心がけています。足りなさそうなところにはまた足してつけていきます。はい、できました。ヘラは水洗いして拭いてボトルの外側にくっつけて保管しておきます。糊をつけたダイヤモンドアートは真っ平らな場所で乾かしてください。でないとつけた糊が斜めの場所から垂れてきてしまうので、必ず平らなテーブルの上や床の上で乾かしてください。天気のいい日であれば1日くらいで乾いていると思います。不安な場合は1回触ってみて乾いているかどうかチェックして、問題なければ額装するというような流れになります。ということで今回はマイベイビーのダイヤモンドアート途中経過から完成まででした。また違う糊を購入したらどうだったか報告したいと思います。はい、最後まで見てくれてありがとうございました。チャンネル登録とグッドボタン押していただけると嬉しいです。それではまた。